エンターグラム。あなたと二人でつなぐ特別な虹色の未来がある世界。エンタの名前をそっとつぶやいてみた。恥ずかしさに息を止める。迷ってた私の心、ぼーっと外なんて眺めちゃって青春してるね。あ、そうだ、今度時間が空いたらうちの部室においでよ。この前のお礼もちゃんとしたいからさ。うんうん、天馬くんが直してくれた毛線、新品みたいに綺麗になってたよ。感謝感謝だね。じゃあね、犬だね。ボケを求められてるんだと思ったんだよ。どうしたの？そうだね。でもリアルなクマよりもこういうデフォルメデザインの方が私は可愛いと思うよ。ねえ、チカ君、さっきからぼーっとしてるけど何か考え事？邪魔しちゃったかな？え？見てないって何のこと？真剣な顔してるから邪魔しちゃ悪いのかなって思ったんだけど。それってクマ出没注意どころの話じゃないよね。二人組？嘘？今の話って嘘だったの？よかったよ。もし本当だったらコンビニに行けなくなっちゃうもん。パンツどころか昔はお風呂にも一緒に入ってたじゃない。はーい。でもチカ君も女の子の下着をジロジロ見ちゃダメなんだぞ。Thank you.
張る。ねえ、あの子、天馬くんからだとパンツ見えちゃいそうじゃない？え？どれどれ？ああ、あれは確実に見えちゃってるわ。でもさすがに1対1じゃ天馬くんも言い出せないだろうしね。頑張れー。ちょ、聞こえちゃうでしょ。それはそれですごく楽しいんだってそういう時のお母さんってちょっとすごいんだよ。ありがとう。でもそんなこと言ったら私よりも近くんだよ。
今も、ほら。あの着ぐるみだけじゃないよ。チカ君って、いろんな部活のお手伝いをしてるでしょ？世界一の着ぐるみを作るんだもんね。力になるから。それに引っ越しの時にも言ったけど、チカ君なら大歓迎だから、いつでもうちにおいでよ。